この動画は過去動画の再放送です。途中紹介されている別動画は現在アップされていないものもあり、リンク切れしている場合がありますが、ゆっくり再アップしていきますのでお待ちくださいね。それではご覧ください。こんにちは、斉藤直樹です。イラスト最速上達法。この動画は僕が長年携わってきたモンスターイラストの仕事を一旦やめて、30歳でキャラクターイラストレーターに転身を果たすために3ヶ月という短い期間で一気にキャラクターイラストを習得した際に、実際に僕が行った練習法をわかりやすくまとめた動画です。すごく人気のある動画で、現在280万回再生されていて、今も伸び続けている僕の動画の中で最大のコンテンツになっていますね。この動画通りに絵を描いていけば、ほぼ確実に絵が上手くなっちゃうっていう超効果的な練習法で、実際に短期間で上達した方が、こんな風に Twitter のタグでも結果を報告してくださっています。ですが、その一方で、やっぱりね、あまりに辛いやり方なので、チャレンジ中に色々な疑問が生じてしまったり、弱音がね、出てしまったり、もうどうすればいいのかわかんねえよっていうどうしようもない気持ちになってしまう人もいると思うんです。実際にこんな声が届いていますね。お手本が見つからない。一人に絞れない。模写はできるが、オリジナルが書けない。上達のポイントを発見できなくなってしまった。多分ね、実際にこの練習法にチャレンジした方なら、わかる。私もそうだったって思うポイントがあるんじゃないでしょうか。というか僕自身もですね、この練習法を実践する中で実際にそうなりました。なので今回はですね、そんな3ヶ月練習法を実践している方から実際に届いたこの3つの疑問についてそれぞれお答えしていければと思います。この動画を見ていただければ、イラスト最速上達法で短期間に絵を上達させる際、途中壁にぶち当たってしまった際の解決法だったり、心持ちについて知っていただけて、あなたがさらに絵をステップアップしていく際のヒントにしていただけると思います。ぜひ最後までお付き合いください。それでは早速行ってみましょう。お手本が見つからない。一人に絞れない。まず最初の疑問。お手本が見つからない。お手本が一人に絞れないという疑問についてです。3ヶ月上達法はね、まずは最初にお手本を一人に絞ろうということを推奨しているんですが、いやまあね、この上達法を試すにあたって、実はここが最大のハードルなんですよね。よーし、もう練習始めるぞって意気揚々とペンを握ったはいいんだけど、あれ待てよ、お手本が見つかんない。あるいは逆に、参考にしたい好きな絵師さんがいっぱいいて一人に絞れないよ。この気持ちはね、非常によくわかります。実際僕もこの練習法をやろうと決意した時にそう思いました。だって世の中には方向性の違う素敵な絵師さんたちがたくさんいて、その全てにこれまで自分は多く影響をもらってきたからです。ストリートファイターシリーズの筋肉が見えるかっこいいイラストを描くのが超うまい秋満先生、西村キル先生、池野先生もめちゃくちゃ好きですし、その一方では繊細な色使いで可愛いキャラを描き上げる岡間先生、村田蓮司先生、黒星紅白先生もめちゃくちゃ好きですし、かと思えばベクシンスキーとかジェームス・ジーンとか、そういうねアーティストにも心惹かれるし、他にもシルビアン・ショメとかマイケル・ディトク・デュビットとか、もうそういうアニメーション作家もすごく好きだし、あとは漫画家で言ったら花沢健吾先生でしょ、堀尾聖太先生でしょ、あと押見修造先生でしょ。いやもうお手本を一人に絞るなんてもう無理。はい。それはね、もう誰だってそうなんです。そもそもが不自然で、それゆえに過酷ということをまずは念頭に置いてください。じゃあなんでその不自然な練習法が短期間の上達につながるのって思いますよね。その疑問はね、もう当然なんですが、でも理屈を考えると、そうまでしないと短期間にプロになるなんて無理だと僕は確信したんですよ。なぜかっていうと、お手本を一人に絞らないと、自分の絵を多くの人に伝わる表現へアップデートすることが人によってはすごく難しいからです。包み隠さずに言いますが、実は僕が紹介した3ヶ月上達法、この練習法の本質はですね、一言で言うと自己否定です。これまで自分がね、いいと思っていた価値基準ごと一旦ぶっ壊して、もうね、全部一から作り直そうっていうのが3ヶ月上達法というやり方なんですよ。だから辛いんです。でですね、それまでプロじゃなかった人が短期間に、そして急激に上達して、プロと渡り合えるレベルまで一気に上達するには何が必要だと思いますか？僕はその答えは、今自分は絵が下手なんだということをきちんと受け入れることだと思っています。そのね、スタートラインにまず立つことが何よりも重要なんですよ。いや、自分はスタートラインにはちゃんと立ててるよってね、思う人も多いと思いますが、それ完全に間違ってますよ。仮にここでですね、俺にはお手本はいらない。それか逆に、いろいろな絵師さんが好きだから、いろいろな絵師さんのいいところを少しずつピックアップして、それを合体させて自分の絵柄にするんだ。なんて思っている人は、自分が絵が下手だということを本当の意味ではね、受け入れられていません。
なぜかってまあ、そういう心持ちで、実際にプロに慣れちゃっている人もいますから、そういう人についてはね、もういいんですよ。その人はもうすでにたまたま才能があったっていうことだと思いますから。でもね、まだプロに慣れていない人について言えば、今までその判断でずーっとこれまでやってきて、でも結果的に今、プロに慣れていないわけですよね。なぜ絵が下手な人が絵が下手なのかというと、単純にね、技術的な面以前に、どういう絵を描けばみんなに絵が上手いと思ってもらえるのか、いい絵だと感じてもらえるのかっていうね、絵の好みまで含めた、その全てがプロの基準に達していないからなんです。もうね、あなたが感じている好きは、みんなにとっての好きではないんですよ。これね、きついだろうけど。で、そういう人が今の価値基準のまま、この人とこの人とこの人の絵柄を掛け合わせたような絵を描こうかな、なんて判断してもですね、その判断自体が多くの人に受け入れられるような結果になるかというと、僕はそんなことはないと思うんですね。これめちゃくちゃ単純な理屈ですよね。そんな間違った判断で間違った努力を続けるのであれば、仮にでもいいので、いっそもうすでに売れている作家さんを一人選んで、でもプライドを捨ててですね、その人の美意識をそっくりそのまま真似してみた方が、少なくとも売れる絵柄というのは確実に体得できるはずだと思いませんか？まずはね、自分の価値基準ごと疑って、一人の売れている作家さん丸ごとインストールしてみる。で、これが多くの人に受け入れられる絵を描くっていうことなのかっていう実感を得てから、その後でいろいろな人を同時に参考にするのが、僕はね、順番としては正しいと思います。もう一度言いますが、この3ヶ月上達法が辛いのは、この練習法の本質が自己否定だからです。お手本を一人に絞るという過程で、今までの自分の価値基準を一旦疑って否定することになるからです。その不自然さにね、もう耐えられない。もっと伸び伸びと絵が描きたいという方は、もうそもそもね、この練習法自体が不向きですし、そこまでしてね、無理にトライする必要もないと思います。そういう人は無理せずに、他の方法で上達することをお勧めします。模写はできるが、オリジナルが描けない。3ヶ月上達法では、お手本にした作家さんの絵柄を、その人になったつもりで、模写ではなく、新作のオリジナルイラストを描いてみようというやり方を奨励しています。まあね、一旦ね、模写してみるのは効果的なんですが、それだけやっていても、絵は描けるようになりませんから、模写はある程度で切り上げて、ゼロからオリジナルイラストを作成してみるわけです。でね、その過程で多くの人が悩むわけですね。いや、描けねえよって。はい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 。これもね、わかります。というか、もう、描けなくて当然ですね。当たり前です。だってそれをもううまく描けるんだとしたら、もうすでにあなたプロになってますからね。そりゃね、もう描けなくて当たり前なんですよ。でもね、だからこそ描いてみようとすることが大事なんです。というのも、3ヶ月上達法の基本的な上達の仕組みはこうです。本気で絵を描いてみる。お手本と見比べる。うわー、全然ダメだー。どこが下手なんだろうと観察する。いろいろあるけど、まずは輪郭かな。よし、輪郭の練習をしよう。輪郭。よし、ちょっとマシになったな。もう一度オリジナルイラスト描いてみよう。お手本とまた見比べる。ちょっとマシになったけど、まだ下手だ。輪郭の次は、目だな。また練習。この繰り返しによって、ちょっとずつお手本にしている人とのギャップを埋めていく作業が3ヶ月上達法という考え方なんです。で、その上達の最初の起点になるのが、このね、下手くそな絵を描くっていうファーストステップなんですよ。ちなみにですね、ここでこんな疑問も抱く人がいます。お手本の S さんの絵を描いている方法がわからないから、そもそも描けないよって思っちゃう人がいるんですが、これはね、あえて言いますよ。そこ、全然大事じゃありません。はい。もうね、ツールがどうとか、そんなの大きな問題じゃないんです。お手本の S さんが、フォトショップを使っていたとしても、あなたがメディバンペイントの方が、うまくそれを再現できそうだなっていう風に思ったら別にそれで構いません。だって大事なのは、最終的な見た目です。あなたなりのやり方で、目で見たものを、どうやったら再現できるんだろうっていうところまで含めて考えてみてください。そこも含めて、まずは最初の一歩。まずは書いてみることが非常に重要なんです。いや、わかります。嫌ですよね。下手くそな絵を下手だと分かっているのに描くっていうのは、それはね、辛いことだと思うんですが、その一歩を踏み出さなくては、そもそも上達のサイクルに乗ることができません。僕もね、最初キャラクター絵師になるぞって決意して、最初もう本気で描いてみた絵がこれでした。これをね、うまいって褒めてくれる人も中にはいるんですが、これを描いた後にお手本にしていたイラストレーターの牛さんの絵と見比べてみたときに、もうね、正
直吐きそうなぐらい絶望したものでした。この差埋まるん？無理やろ。もうね、でもね、もう埋めるしかなかったんです。だって僕にはもう絵しかないんだもん。もう絵を取り上げられたらもう普通のおっさんなんだもん。僕はね、もう普通のおっさんにはどうしてもなりたくなかったんです。しかももう結婚してるし、子供もいるしでも稼がなくてはいけません。そのためにはもう絵が上手くなるしかないんじゃすいません。ちょっと取り乱しました。だからね、今は全然うまく描けないんだけど、頑張ってオリジナル絵を描いて、で、参考にしている人の絵とじっくりと見比べて、どこが下手なんだろうって。でも全部ダメだもう全部下手だもうダメだって投げ出しそうになるのをもう必死でこらえて、全部ダメなのはまあそうなんだけど、でもあえて今一個に絞るなら、まあ、目かな。目が魅力的じゃないかな。よし、目を練習しよう。で、無理やり次のステップに一歩一歩進んでみる。かなり地道ですが、これがね、もう確実な方法です。一歩一歩確実に進み続けるのが大事です。結果的に僕は今、そのやり方でキャラクター絵師として10年間着実にこれまで歩んでこれています。その最初の一歩が何だったのかというと、もう描けねえよって凹みながらも、無理やり描いた最初の下手くそなこのオリジナルイラストです。オリジナルイラスト、描けなくて辛いかもしれませんが、そこは無理して描いてみてください。その無理やり踏み出した最初の一歩が、将来あなたをすげえやつにするんだと僕は思います。上達のポイントを発見できなくなった。最後に、これもよくいただく質問として、途中で上達のポイントを発見できなくなってしまったっていうのがあります。もう上達のポイントが見つからなければ、それ以上ね、上達することは難しいですから、これはね、もう大問題ですね。でもね、上達のポイント自体がなくなるっていうことは、単純に考えてあまりないと思ってください。確実にそこに上達のポイントはあるんだけど、発見できていないだけ。そう思って無理やりにでも、ここじゃないかなって探し出してみることはすごく大事ですね。一つすぐに考えられる誰しもが見落としがちなポイントとしては顔のバランスっていうのがあります。なぜ見落としがちかというと、顔のパーツをね、真似するっていうのは結構すぐに思いつくんですが、バランスっていうのは一見して目に見えませんから、そこを上達のポイントとして認識すること自体がすごく高度で難しいことだからです。例えばね、こういう絵柄があったとして、その絵柄を真似しようと、目はこんな風に描くんやな。鼻はこんな風に描くんやな。そっか、口はこう描くんだ。って練習して、でね、それらを全て描けるようになったとします。で、自分で描いてみた結果が、これ。おかしいなぁ。全部ちゃんと取り入れて書いたはずなのに、なんか変な感じすんなぁ。でももう、上達のポイント見つけらんないぞ。こういう場合はね、結構多いと思います。これは、目、鼻、口、それぞれ個々の形はすごくよく描けているんだけど、目に見えないバランスが意識できていないんです。そういう時にはこんな風に参考にしている S さんの顔のバランスだけを抜き取って素体をトレースして観察してみるっていう手法があります。これやってみるとわかると思うんですが、こんなに内側に目描くの？とか、目って大きめに描くと思ってたけど、意外に小さく描くんだな。とか、自分でも意外なほどバランスに目を向けられていなかったことに気づくと思います。それに気づければ、さらに色々な上達のポイントが見つけられるようになるはずです。うわ、顔の中身のバランスだけじゃなくて、首の付き方のバランスもなんか変だぞ。っていうかもしかしたら頭身もちょっとおかしいかもしんないな。肩周りのバランスもなんかうまくいってないかも。でね、もう上達のポイントがボロボロ溢れ返ってくるはずなんですよ。そしてね、もう一つ上達のポイントを発見できなくなる理由があります。それは上達してないのに、あるいは成長途中なのに上達したと勘違いしてしまうっていうパターンです。3ヶ月上達法ではこんな風にあまりうまくいってないな、こんな風にしたらうまくいくんじゃないかなっていうポイントについてメモ書きをして、その点について一個一個解決していこうっていうやり方を奨励しています。こうやって問題点を可視化することで、次にチャレンジする目標を明確化できるというメリットがあるんですが、その一方で実はデメリットもありまして、それが何かというと、一回チャレンジしたものについてはできたような気がしてしまうっていうのがあります。
これね、一回チャレンジしたものだったらまだいいんですが、もっと悪くすると、できていない部分を発見してメモ書きした時点で、その問題を認識できてしまったので、本当はまだね、何も解決してないのにもかかわらず、もうできた、上手くなったと勘違いしてしまいやすくなるデメリットがあるんですよ。そこはね、もう十分注意しなくてはいけません。特に絵を描くこと、表現の世界においては、知識を得ることと実際にできることは全く違います。知ったからといってすぐにできるということには残念ながらね、もう直結しないんですよ。これはスポーツに例えれば理解しやすいと思います。例えばね、サッカーで日本代表の長友選手にね、ボールをトラップする時のコツはね、低反発クッションをイメージすることなんだ。向かってくるボールに反発するんじゃなくて、優しく受け止めるイメージでトラップしてみようって言われたとして、それを聞いただけでうまく柔らかなトラップができるようになると思いますか？いや、どう考えてもできませんよね。それを意識した上で何度も何度も練習して、初めてそれを自分の体を通して再現できるようになると思うんです。絵もですね、体を使うという意味においては、サッカーと同じです。こうすればうまくいくという知識を得ただけでは、それをすぐに再現することはできません。何度もトライアンドエラーを繰り返して初めてやろうとしていた表現を自分の体を通して再現することができるようになるんです。もうやることないな。上達のポイントも発見できないや。いやー、俺めっちゃ上手くなったなって自分で思ったり、実際にね、人から言われるのであれば、それはね、もう本当に上達したということなんだと思いますが、もしそこでね、確かに俺上手くはなったけど、やっぱりでもこの人と見比べちゃうと、見劣りしちゃうな。いや、全然足りないや。そんな風に感じるのであれば、上達のポイントはどこかに絶対にあるはずです。そしてそのポイントはもしかしたらあなたがもうできたと認識してしまっている部分に隠れているのかもしれません。あなたはまだまだ成長できるはずです。諦めないで応援しています。以上が今日僕が伝えたかったことです。いかがだったでしょうか？完全版イラスト最速上達法はこちらの動画で無料で視聴できますし、もしね、本気でチャレンジしてみたい、それぞれの段階で意識すべきポイントをすぐにパッと手元で確認したいという人はこちらの書籍版もご用意しています。日本語版に加えて英語版もありますので、興味がある方は概要欄の URL からチェックしてみてくださいね。他の言語版についてもただいま準備中です。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。ということで再放送をお届けしました。いかがだったでしょうか？新チャンネルのチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。